昨日の県内は糸魚川市で降り始めからの雨量が120ミリを超えるなど、広い範囲で激しい雨が降りました。一転して青空となった今朝の上越市。高田城址公園では園内の桜の木の下で作業する人たちの姿がありました。もう待ってましたっていう感じでした。あれがなかったらちょっともうまずい状況に助かりましたよ。でも通常この時期の桜の木は青々と葉が茂っていますが、今年は葉が落ちたり枯れ始めるなどして、場所によっては紅葉のような光景が広がっています。桜森の小山さんたちは猛暑が始まった7月末からほぼ毎日水やりを続けてきましたが、公園内には桜の木が2200本もあるため追いつかなかったといいます。桜もダメージ受けてきて、葉っぱのない桜が結構多くて、昨日の雨でようやく潤った桜の木。しかし今後の生育への影響も心配され、新たな肥料を与えることも検討しています。葉っぱが落ちちゃうとどうしても養分不足になっちゃうんですから、来年の春のことはちょっと心配になります。